私になってる。
こんにちは。こんにちは。よろしくお願いいたします。はい、こちらこそよろしくお願いします。いえいえ、これフェイク背景。バーチャルだったんですね。なんかオフィスそうです。実際のインドネシアの私の事務所なんですけど。ああ、そうなんですか。インドネシアはもう行けます？ビザを待ってます。ビザをね、はい。そうですよね。そうそう、ビザがあれば多分行けると思います。うちの駐在員も戻ってきて帰ったりできてるんええ。で。ね。じゃあ、いよいよビザが取れればなんで、はい、そうですね。それも含めて、また今日はね、ちょっとコンサルタント育成塾ですけども、今日のテーマは、事業計画。多分木本さんも作られてると思うんですけども、事業計画がテーマになりますので、はい、またよろしくお願いいたしよろます。しくお願いします。いつものように、2部、私と伊藤でお話をさせていただくんですけども、今日は前半は、私が、前回のおさらいと、あと事業計画を作る上で、やっぱり価値、どんな価値を提供していくかっていったところがね、肝になってくるんでね、ちょっとこの価値っていうところで深掘りをさせていただいて。はい、で、その後伊藤の方から、具体的に事業計画図作りといったところの、もうちょっとディティールのところのお話をさせていただければと思っております。よろしくお願いいたしまよす。ろしくお願いします。はい、それでは早速、説明させていただきますが、前回のお話、おさらいでもあり、我々の、セミナーを通して、一番重要になってくる、経営のストラクチャーなんですけどもね、おさらいとして、与えたものが得たものというところで、会社があって、顧客があって、社員があって、で、会社というのは価値を顧客に与えた結果として、売上、利益なんだよと。これは測定道具ですからね、売上利益というのは、あくまでも測定道具になります。測定道具。道具。そして、社員は、会社を通じて顧客に価値を与えたからこそ給与が得られていると。なので、与えた価値以上の売上利益にもならないし、社員も自分が与えた価値以上の給料はもらえないよということで、これ等価で。で、経営というのは、下の部分はね、あくまでも結果なんでね。その結果を良くするためのこの原因を変えていく。すなわち、この価値を最初に与えて、そして結果として売上利益、社員は給与と。この好循環を回すことが経営のストラクチャーであると。で、それにはまずこの価値ね、会社が顧客に与える価値。価値というのは何に基づいているかというと、理念です。これは会社の存在意義でもあります。会社の目的でもあります。そしてそれが社員がこの会社で働く目的にもなるものです。で、この理念を実現するためにどうありたいかというのがビジョンになります。10年後、20年後、30年後、どういう姿でありたいのか。ここをしっかりと共有するっていったところは本当に重要になります。で、この10年後、20年後、30年後のありたい姿になるために、具体的に事業計画に落とし込んでいくと。なので、この事業計画というのは、多くの会社さん、予算作りになりがちなんですけども、本来はこの事業計画というのは企画書です。企画書になります。この、企画、やっぱり価値をね、企画していくということです。で、この価値の企画を知って、で、それを与えるためのものが戦略になって、で、この戦略に基づいて社員は一生懸命実行して、そして、結果が得られていくという、循環になります。で、これね、全体なんですけどもね、会社がこの方向性ですよね、理念、ビジョン。この方向性を決めて、そして ES、社員満足、まずは社員に動力を与えて、そして前輪である顧客 CS、
に満足をさせて自転車はこう前に進むということです。で、ES はね、4つポイントがあって、で、CS も4つポイントがありました。特に、まあ、CS に関してはね、共感してもらう。で、価値を与える。そして3つ目、品格。そして4つ、貢献。この話を前回させていただいたんですが、この、顧客満足の中でもね、ポイントとして、価値といったものがすごく重要になります。で、この価値なんですけども、このグラフも前回説明したんですけどもね、縦軸がクオリティで横軸が価格になります。で、価格がまあ高ければ高いほど、まあ、品質も良くなるわけなんですけどもね。でも競争力というのはこの真ん中より上の部分、この上の部分に我々は価値、提供、その価値を、提供することによって競争力があります。なので、その顧客が満足する価値、いわゆる競争力ですけどもね、算式で言うと、クオリティ割るプライス、1円あたりの品質、ここを考えていくことですよということです。具体的には。で、さらにこの価値というのをね、もう少し深くやっぱり考えていく必要がありますよね。一番重要なんで。で、ちょっとここに説明書きしたんですけども、まず、この売上売価ですよね。この売価引くコスト、まあ、主に人件費だったりするんですけどもね、この売上引くこのコストのこの利益、売上引くコストの利益は、これ、財務諸表上の利益になります。財務諸表上のここでいう結果としての売上利益になります。ただ我々が事業計画を作る上で考えないといけないのはここなんですね。実は顧客の感じる価値です、はい、この顧客の感じる価値というのは実はあるんです。で、どういうことかというと、顧客にとってみると、木本さんも物を買うときなんですけどもね、顧客にとってはこの会社にとっての売上売価というのは顧客にとっては支払い額なんですよね。顧客にとってみるとこの売価というのはコストなんですよね、はい、で、この顧客の感じる価値というのを引くこの顧客が支払う売価、この差額は顧客の利益の、顧客の利益です。ここに注目しないと、どういうことになっていくかというと、単純に競争力を高めるために、値引きをし、値引きをするとどういうことになってくるかというと、利益も出さないといけないですからね、付加価値なんで。コスト削減になってくる。で、売価を下げてコスト削減になるともう限界が来ちゃいますよね。なので我々はこの顧客が支払うこの売価のところではなくって、顧客が感じる価値、ここにフォーカスを与えるとどういうことが起きるかというと、ここの顧客が感じる価値を上げれば上げるほど、この売価も上げることができる。で、顧客の利益も、高められるんで、で、コストも削減しなくてね、ここの人件費も上げられる。ということで、ウィンウィンウィンの関係になるということ。顧客もウィン、会社もウィン、社員もウィンになるということです。はい。で、この顧客の感じる価値というのは、確実に存在します。物を買うときってね、まずこう見た目の値段、支払う値段見ますけどもね、その値段に見合った価値かどうかで判断して物を買うんですよね、はい、なので存在するけど測定しづらいんですね。これ顧客が感じる価値って、同じものでもコカ・コーラでも何でもいいんですけどもね、同じ商品でも買うシチュエーションとか買う場所によって値段で買える変わりますよね。
なんで同じものであったとしても売価が変わるってそういうことなんですよね。だから顧客にどう、価値を感じてもらえるか、存在するが測定しづらいと、測定しづらい、はい、でもここを一生懸命考える、一生懸命想定しようと考える、これね、事業計画を作る上で一生懸命顧客の感じる価値を、考え想定しようとするのが経営のポイントなんですね。だから事業計画を作るってこういうことなんですよね。でそこを考えて、この顧客の感じる価値を与え、上げることこそがこの CS ポイント4つありましたけどもね、一番の肝になります。はい、でじゃあ顧客の感じる価値、これはまたさらに分解して考えます。はい、さらに分解して考えたのがこの3式になります。じゃあこちら顧客の利益、顧客の利益って何ぞやなんですけどもね、このベネフィットっていうのが顧客の感じる価値で、で、コストがプロフィットで、これが顧客利益になります。じゃあこのベネフィットって何と、顧客の感じる価値って何っていうと、ポイント4つ挙げました。まず本源的価値です。本源的価値、そしてそれに付随する価値、それと社員、その会社の社員ですね。あ、この会社はどの社員も、同じ風にね、ものすごく気持ちいい、気持ちいい対応してくれる、この人です。そして最後ブランドです。はい、やっぱりヴィトンのねバッグはこの品質に均一性がありますよね。これ均一性がすごく重要になります。均一、この4つ、この4つが噛み合わさってベネフィットです。顧客の価値を高めていく。例えば当社母体会計事務所のコンサルティングファームなんですけどもね、じゃあ我々の本源的価値と付随価値って何ぞやと。で会計事務所なんであと海外進出のお手伝いなんかもしてるんで、結構こう手続き業務ってメインになってくるんですね。で売上比率的に言うと、売上高で言うとやっぱりそういった手続き業務の方が高いです。スタッフが常駐して経理のお手伝いするのも同様ですけどもね。ただそういった税務申告書を作る、海外も含めてですよ、監査をするだとか記帳代行をする、あと設立の事務、設立の手続きをする、こういったものは我々にとっては付随価値というふうに捉えてます、考えてます。じゃあ本源的価値って、我々の本源的価値ってどういうところに置いてるか、まあ、この講座を通してもお伝えしてるんですけども、やっぱり経営のサポートをしていく、会社のこの好循環を回していく、この好循環を回していく、お手伝いをする、支援をする、外部 CFO であり、外部人事部長であるという、価値が我々の根源的価値です。まあ、いわゆるコンサルティングと呼んでますけどもね。はい、強い組織を作る、強い組織を作るイコール、この好循環を回していくお手伝いです。でこういったコンサルティング部門はこの手続き業務よりも全体の売上でいうと少ないですけどもね。だからこの本源的価値と付随価値っていうのはね、必ずしも売上比率に連動してるわけではない、はい、でもそこのところをね、やっぱりしっかりと考えていかないと、もう価格競争になって値引き値引きになるんではないかなと。
まあ御社もね、製品的にこう価格っていうのが大体ね、競合他社との間でインドネシアでもあるというふうにおっしゃってました。となると、まあね、支払う売価がなかなかね変動、まあもっと言うと売価を上げるためにも含めて、じゃあこの本源的価値といったところを追求して、そしてこう伝えていくっていったところも重要になってきますよね。はい。あとまあ御社の場合はね、やっぱりブランドもあるんで、まあ品質の均一さっていうのはね、まあもちろん重要になりますけどもね。はい。というのが、まあ顧客の感じる価値で、低い顧客のコスト。じゃあ顧客のコストって何っていうと、まず支払い額ですよね。購入額。お金を払って支払う、お金です。購入額です。はい。で、続いて時間的コスト、時間コスト。すごく購入するのに時間がかかる。手間がかかる。はい。なんかちょっと聞きたいんだけれども、すごくこう、こう回されてね、たらい回しにされて、聞きたいことが聞けないだとか、そういった時間的コストや、あと心理的コストもあります。はい。すごくこの会社で商品サービスをの提供を受けるとものすごいなんかもう精神的にダメージがあるだとか、まあこの時間的コストにもね連動しますけどもね。はい。まあ我々の場合だったら質問してもなかなかリスポンスがない。もうそれでね、早く早く知りたいのに心理的フラストレーションがたまるだとか、うんうん、はいはい。ということで、まあ我々もですね、この顧客の感じる価値やこの顧客のコスト、これをやっぱり測っていかないと、このプロフィット、顧客の利益が高まっていかないんで、アンケートを取ってます。やっぱりここをね、ベネフィットの部分はご質問一個だけ、当社をご紹介し、知り合いだとかにね、ご紹介してもご紹介したいですかと、10段階で、評価してもらってます、うん、ご紹介したいですかと、知人に、知り合いに、それがここのアンケートになります。でこっち、このコストの部分、我々のサービスに対して手間だとか、そういった手間だとかを感じますかとか、まあ1個だけですけども、それは7段階評価なんですけどもね、はい、というアンケートを取って改善してます。で結局この顧客利益が競争力になって、競争力です、はい、競争力になって、でこの競争力っていうのはこの戦略の本質になります。具体的なね、はい、で結構この理念のところから、この売上利益の結果ってこう見えない世界でね、結構こう理念だとかビジョンだとかって結構なかなかね言語化していかないと見えない部分になります。で事業計画を作る上でもね、定性目標と定量目標と書くんですけどもね、企画するっていうところでね、結構この価値の見えないところ、見えないところをいかにロジカルにこう考えてこう深掘りしていくのか、はい、ここがまあ具体的に重要になってきます。はい、深いんですけどもね。で今やっぱりコロナもあって、で特にね御社の場合もこう新たなマーケット、インドネシアというマーケットにね、こう販売していこうというところで、まあセミナーのね個別面談でもね、木本さんおっしゃってましたけども、この戦略といったところはね、いつもこう悩ましくて、どう伝えていくかっていう、はい、ただまあ伝え方っていうのは戦術になってくるんでね、で伝え方の大元のところのこういったね顧客利益のところをしっかりとこう落とし込んで考えて、そして、マーケティングしていくっていったところは、重要になってきます。はい、よろしいでしょうか。はい、はい、では今日は私はこの価値のところの深掘りをしましたので、まあ、続いて伊藤の方からさらに深い事業計画の
作りのお話をさせていただきます。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。はい、前回のですね、アンケートの方でもう少しこう具体的なところが知りたかったというふうなご意見をいただきましたので、今回はですね、ワーク形式をかなり入れてみたいと思うんですが、よろしいでしょうか。はい、大丈夫です。ありがとうございます。で、今回このワーク形式でやっていくにあたりまして、実際の木本様のそのインドネシアの拠点をベースにお作りするか、もしくは架空のですね、会社様をメインでお作りするか、どちらの方がよろしいですか。そうです。じゃあ私のところをベースにするようにしましょう。はい、わかりました。じゃあ木本様が、社長様という形で私からこうヒアリングさせていただくんですけれども、はい、で、こう木本様がこう実際にこうワークショップを作っていただくような形で進めさせていただければと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で、フィジビリティスタディの方で、私のセミナーには参加いただいたということで、あちらのフォーマットでは実際お作りになりましたか、事業計画書は。ですね、フォーマットを直接使って作るというのは途中で断念しまして、というのはそもそも、作っていたものがあったので、はい、はい、あそこまで詳細に書いているものがなかったんですね。A さんの紙に2枚みたいな感じで作って、A さんの、はい、はい、で、いずれ本格的に、進出が決まってやるときには要求されればこういう紙をちゃんと作らないといけないのかなって思って言いました。はい、わかりました。はい、じゃあちょっとですね、今日は経営理念の設定の方から入っていくんですけれども、はい、ちょっと今画面を共有させていただきますね。はい、少々お待ちください。はい、以前フィジビリティスタディの方のですね、フォーマットですと、結構こう機械的にこう作られていくようなイメージあったかと思うんですが、実際我々がですね、1対1でお客様とこうお話しするときっていうのはかなりこうヒアリング形式で進めていくことが多い、形になります。なので質問をですね、拠点長様ですとか社長様にこう質問を問いかけながら理念を作っていくという形になります。で、今回のですね、経営理念については、親会社側様の経営理念を引き継ぎますか、それとも現地のとしての経営理念を作るになられますか。経営理念ではそうですね、本社のものを使う。はい、はい、どんなところから現地側ですかね。そうですね、ですかね。はい、そうですね、はい、分かりました。ではですね、ちょっとこの経営の体系図っていうところを上から説明させていただきますと、まず経営理念ですね、会社の目的や存在意義と、はい、会社がどうして存在しているのかというのは、これ親会社側様のものになります。で、それに対して、じゃあビジョン、ある時点でのありたい姿ということで、10年後なのか5年後なのか何年後なのかでも結構なんですが、将来像をまず具体具現化していただきます。で、その次に目標の設定になるんですけれども、定性目標と定量目標になりまして、定性の方はですね、数値で表せないものということで、どのような価値を与えるのかという内容になります。で、ここの定性目標についてはですね、社会とかですね、お客様に向けた目標になっている方がですね、こちらの東もお話しさせていただいているんですけれども、価値を与えるといった意味では、こう社内的なですね、目標にしている会社さんも結構あるんですけれども、どちらかというとこの定性目標はですね、社外にどのような価値を与えるのかというふうな目標にされた方が
より、お客様ですとか、今度新しい社員の方がですね、響くような目標になると、多くのですね方に賛同していただけるような会社になるという形です。で、次に定量目標ですけれども、じゃあこの定性目標を達成するために、数値としてですね表すものと、まあ、大体1年3年5年という形で作られる会社さんが多いかと思います。で、戦略につきましては、そちらの2つの目標を達成するために、まあ、どのような手段を取るかという、まあ、戦略の策定なんですけれども、この戦略策定につきましては、今回の講座の中で別途ですね、時間をお取りしておりますので、今回につきましてはちょっと戦略策定についてはさらっといく予定でございます。はいはい、で、戦略策定の後は実際の計画作りですね、プランニングになりまして、で、そのプランニングが実行されたかどうか、で、最後がフィードバックということで、戦略のレベルと、まあ、実行度をフィードバックしていくという形になっております。はい、ではじゃあ早速ですね、ワーク形式でいきたいと思うんですけれども、では御社の経営理念、まあ、親会社様の理念になるんですが、教えていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、難しいんですけど難しいんですけど、経営理念はこれっていうのがなくて、で、3つのスローガン、スローガン、はい、はい、っていうところに経営理念は集約されているというところで、はい、その3つというのが、1つ目が創造の喜びを世界に広めよう。神が人を創造したしたまえたみたいな、なるほどですね、創造の喜びを、はいはい、世界に広めよう、世界に広めよう、はい、はいはい、2つ目が、ビッゲストよりベストになろう。あ、もう一度お願いします。はい、ビッゲストよりベスト、はいになろう。ビッグゲストよりベストになろう。はい。3つ目が、共感を呼ぶ企業にしよう。共感を呼ぶ企業にしよう。はい。こちらは、いつ頃こちらは策定されたんですか。創業時ですね。1972年です。変わってらっしゃらない。変わってないですね。そうですね。はい。はい、今この経営理念のスローガン3つっていうのは、会社でこう昭和したりとか、はい、研修に使ったりとかってされてるんですか。そうですね。この3つを、書けみたいな、昇格試験とかによく出てきました。はい、あの掲示板に飾られてましたね、ずっと。掲示板に飾られてました。学に入ってました。学に入ってました。ありがとうございます。はい、で、実はですね、この経営理念、今回は親会社様としてあったんですけれども、はい、一般的な中小企業さんですと、実は経営理念作ってませんっていうですね、社長さんがいらっしゃいまして。はいはい、その時にはどのような質問をするかということなんですけれども、まず一番としてですね、誰のためのサービスであり、誰のための会社ですかと聞きます。あ、今回ぜひ木本様もちょっとメモを取っていただけたら、誰のためのサービスで誰のための会社でしょうか。で、2番目、何を提供されますか。3番目ですが、それに至った経緯、社長の体験を教えてくださいっていう、この3つの質問をしますと、まあ、大体この経営理念がですね、出てくるという形。あ、そうなんですね。はい、もう一回、ちょっともう一回お願いします。誰のためのサービスであり、会社ですか。会社ですか、はい。2番目、何を提供されますか。何を提供されますか。はい、3番目、それに至った経緯、社長の体験を教えてください。今回インドネシアではいかがでしょうか。誰のためのサービス、いわゆるそのエンドユーザーなんですよね。はい、それはインドネシアの方ですかね。そうです。はい、
具体的にどのようなっていうのはございますか？どのようなエンドユーザーさん？はい、まあ主に2つのタイプがありまして、1つがあのいわゆるミュージシャンと呼ばれる。あ、ミュージシャン、はい。はい。はい、でもう一つがあの、まあ、家庭で、楽器を楽しむというような、はい、まあ、例えばその電子ピアノを家に買うとか、うんうんうん、はい、電子ドラムを家で叩くみたいな、そのホームユースと呼ばれる、はい、かしこまりました。で次の何を提供しますかなんですけれども、うん、あの実際ご提供される、まあ、そのサービスだったり、はい、製品っていうのがあると思うんですけれども、はい、それプラスですね、その製品やサービスを受け取った方がどういう状態になるのかまで考えていただくとですね、はい、あのさらに深い気づきが得られるかと思いますね。はいはいはい、スローガンに出てきましたのは、想像の喜びっていうのが出てまいりましたので、はい、おそらくこちらなのかなとは思うんですが、いかがでしょうか？何を提供されますか？そうですね、あのそうですね、あのうちの楽器を通じて、まあ得られるそのやっぱ想像の喜びですね。ね、はい、はい、ありがとうございます。はい、では、このですね、あの創業者の方が、まあ、このスローガン3つを作るにあたったなんか経緯とかエピソードみたいなのって残ってらっしゃいますか？残ってません。残ってません。残ってません。あの、そこに関してはなんか聞いたことがないですね。創業者の方がじゃあなんで創業されたのかっていうのは経歴とかは、ご経歴。あの経歴はですね、あの結構ある詳しく知ってるんですけども、あのなんでしょうね、なぜこの3つっていうのは、なぜこう世界にまで広めようと 思われた。なかなか最初から世界を目指す方っていら日本だと珍しいんですけども、そう世界へっていうのがこう出てきたっていうところと、あとその楽器ですね、はい、楽器というこのサービスを選ばれた理由っていうのは何かご存知ですか？あ、はい、あのもともと創業者は、なんだろうな、時計かなんかの職人だったんですね。そうですね。で、あのオルガンかな、オルガンの修理、あの技術屋さんだったんですね。はい、で、まあ、工業高校とか出てまして、で、で、あのオルガン、まあそのやれトランジスターの技術だとかですね、その辺に興味があったと。はい。はい、いうところで、あのなんか。オルガンかなんかの修理をしたりとかして、はい、で、あの面白いとかってなって、で、まあ、当時そのトランジスタの技術がなんだとかっていうのが、うん、ちょうど出てきたところで、あ、はい、で、まあ、これをこの技術を使えば、まあ、はい、自分で作れるみたいな、あ、そういう感じだったんですね。もともと音楽が好きっていうところから始まったわけではなかった。ではないんですよ。時計屋さんから始まってた、はい、そうなんです。そうなんですね。そうなんです。その中で音楽という、まあ、楽器というとに出会われたということです、ね、そうですね、はい、はい、かしこまりました。はい、では次ですね、あのここからはインドネシア拠点についてお考えいただければと思います。はい、はい、ビジョンですね、ある時点でのインドネシア拠点のありたい姿を想像していただければと思います。はい、はい、こちら10年後とかですね、はい、もっと先でもいいですし、もしくは5年後3年後、はい、1
1年後ですとですね、ちょっとあまりにも短期的なビジョンになってしまうので、はい、まあおすすめとしては10年5年ぐらいがよろしいかなというところですが、はい、いかがでしょうか、ビジョン。これがやっぱ難しいですね。どうありたいかというところですね。ですね、どうありたいか、はい、どうなっていたいかというところですね。つまりこの創造の喜びを世界に広めるということで、まあ、今回の場合創造の喜びをインドネシアに広めるということなんですけれども、はい、じゃこの創造の喜びをインドネシアに広めるというのを具体的な絵に表すとどういう絵が描かれるかというところですね。例えばお客様がこう楽器に囲まれて笑ってるのか、社員の方が笑ってるのか、それとも今どういう会社の状態になってるのかっていう。まあ、お客様が絵を描くと、お客様が、まあ家で、はい、まあ、家族みんなで、はい、お父さんもお母さんも子供も何か楽器を持って、はい、楽しく演奏しているみたいな絵になりますかね。なりますかね。じゃあそちらのお客様がこうご家庭で音楽を楽しまれているものを、はい、こう自社としてこうサポートできている状態っていうと、はい、どんな会社の図が思い浮かばれますか。会社はどうなっていらっしゃいますか、そのインドネシア拠点。会社はまず、従業員が、まあ、楽しくワクワクしながら働いている。はい、はい、はい、あ、はい、ぐらいしかなんか思い浮かべないか。わかんないですね。かしこまりました。まあ、このお客様というところのですね、まあ、範囲がどのくらいまで広がってると思いますか。今何年後を想定されましたか。今は3年後とかですかね。はい、3から5年後ぐらい。3から5年後ですかね。はい、じゃあ3から5年後、御社のこうサービスや製品はインドネシアのお客様のご家庭でどのくらいまで広がってると思われますか。例えばシェアでもナンバーワンになってるとかですね。あ、もう 10人に1人ぐらいでいいです。あ、10人に1人は御社の楽器を使ってる。はい、すごいですね。10家庭に1軒ですかね。10家庭中1軒ですかね。アンビシャスですね、あまりにも。アンビシャスですね。はい、シェアで言うと 10% ぐらいでいいんですけど。はい、シェア 10% ですね。ただもうかなり浸透している状態ですかね。そうですね。はい、かしこまりました。じゃあ次ですね。はい、次なんですが、自社の定性目標なんですけれども、まあ、これ目標ですね、まあ、さっき出てきたんですが、どのような価値を与えるかということなので、まあ、これちょっとお客様ベースでですね、どのような目標を立てられるか、さっき10家庭に1件という、まあ、数値は出てきたんですが、はい、お客様がどういう状態かっていうのをまたもう一度教えていただいてもいいですか。どのような価値を与えるか。はい、まあ昔その楽器を演奏していた人には、はい、またその楽器を演奏する喜びを思い出してほしいと。はい、はい、すでに今楽器を演奏して、いる人には、はい、まあ、よりクリエイティブな、うん、音楽演奏家になってほしい。はい、
はい、で、まあ、まあもう一つあのまだやってない人はい、はい、はあの一度商品で、はい、を使うことであの、まあ、楽器演奏を楽しくずっと続けていけるような状態になってほしい。ありがとうございました。今だいぶこう具体的に3つのですねお客様像が出てきたんですけれども、はい、これをもしですねこう掲げる会社の目標として掲げるのであれば、こう3つの具体的なお客様を出すのか、もしくはちょっと統合してですね、お客様に対して例えばクリエイティブなライフスタイルを提供するとかですね、はい、ちょっとこう抽象化させるっていうのも一つかと思います。はいはいはい、はい、で次ですねじゃあ定量目標の方に移りたいと思うんですけども、はい、ここはですねもう本当に売上高ですとかもう利益率ですとか、はい、お客様の人数、まあ、さっき言った家庭っていうのも1家庭とかありましたけれども本当に数字までここで落とし込みますというところです。はい、で数量の目標についてはですね大体まあ3年までがちょっと限度かなというところでして、5年後の目標っていうのはですねなかなかこうインドネシアの状況も変わるところがありなかなか立てにくいところでありますので、はい、まあ、具体的には3年を一度考えて1年にまた落とし込むっていうようなイメージになります。で、はい、この数量目標を考えるときなんですけれども、はい、ここにちょうどこうグラフがございましたが、こうまっすぐにですね上がっていくものではないというところですね。こう時間が経てば比例的に上がっていくのではなくて、こう最初にですね市場に浸透していくまではなかなか上がらないと。で市場で認められた時にこうカーブを描いて上がっていくっていうの、はい、なんでこうまっすぐにはいかないっていう感じですね。はいはいはい。で、あともう一つの観点としましては、まあ、例えば1年がですね例えばまあ500万円だったとして、はい、次はですねまあよくあるのが、まあ、1.2 倍とかっていう目標を立てがちなんですけれども、はいはい、よくある1点に、はいはい、割り増しとかよくあるんですけど、はい、まあ、そうではなくてですね、はい、これ500万がじゃあ2倍の1000万になるためには、はい、これ今2倍になってませんですけど1000万という2倍目標3倍目標2倍3倍目標っていうのを立てた方が新たな戦略が思い浮かびやすいということでして、このですねありがちな 1.2 倍という目標を立ててしまいますと、はい、今ある戦略を継続してしまうんですね。もうちょっと頑張ればいいだろう、はいはい、そうすると大体 1.2 倍になるっていう見込みだった、はい、ただし2倍3倍っていうのをですね獲得しようと思った時に今ある戦略を続けてもですね、はい、2倍3倍って普通ならないんですね、はいはい、なのでだいたい1年後2年後というのは、まあ、2倍3倍計画っていうのを常に意識していただくと、はい、新しいアイディアが生まれたり新しい発展が生まれたりというところが出てくるかというところです。はい、はいはい、じゃあ定量目標についてはいかがいたしますか。実際に考えていた、はい、計画では、はい、3年後に、はい、2倍か。で、まあ、5年後で5倍、3倍か。はい、5年後で3倍。はい。はい、みたいな計画です。はい、1年目はの数量は。1年目はですね、まあ、ほとんど横ばいぐらいの計画でした。横ばい。市場をガラリと変えてしまうので、ちょっと影響が、はい、マイナスにも触れるだろうみたいなのがあって。まあ、マイナスですか。なので横ばいぐらい、その混乱、市場に混乱が生じるだろう。混乱を与える。のが想定されましたので。そうですか。売上高としてはなんか出てますか？1年間。だいたいですね今
現状卸ベースで5億円ぐらいなんですね。そうです、要はベースで5億円で、はい、でそれで3年後に10億円みたいな、うん、違う、そうか、3年後に10億円で、はい、5年後に15億円みたいな感じ、5年後に15億円、はいはい、仕込まれました。はい、でこの定量目標がですね固まりましたところで、ザ戦略という話になってまいります。はい、戦略の策定につきましてはですね、すみません、さっきも申しましたが違う回でじっくりやらせてはいただくんですが、はい、どのようなこう概念かというところだけ今日はお話をさせていただきます。ちょっと他の資料を共有いたします。戦略の策定のところなんですけれども、戦略策定の前にですね、おそらく御社でも環境分析を行われたのかなとは思っておるんですが、まあ、フィジビリティスタディの方ですね、はい、市場分析、はい、外部環境、まあ、世界の今コロナ禍ですとか、もしくはインドネシアの経済であったり、もしくは家庭環境であったり、まあ、給与所得であったりというような、はい、外部環境、あとは競合ですね、はい、競合他社もしくは市場分析といったところから始まりまして、あとは御社の内部の環境分析、内部で自社としてまあどのような資源を持ってらっしゃるのかというところになります。はい、でこちらのですねこう環境分析を行った後で、まあ、今のですねその今のワークでやっていただいた経営理念の再構築をまあしていただく、まあ、今回では新しく作るといったところだったと思うんですが、この環境分析を行った後での経営戦略、経営理念、ビジョンといったところの策定になっております。で、その経営戦略、実際どのように立てていくのかっていうところなんですけれども、まあ我々実際ですね、その戦略の策定もちょっとお手伝いをしているんですが、具体的にはですね、まあよくあるこうスウォット分析ですとか、まあ、クロス分析といったフレームワークを使いつつですね、事業計画書を作っていくっていうような形になります。ちょっと後で、実際のワークシートをお見せします。でこの全体戦略から入っていって、まあ、事業基本の戦略、そして個別の戦略、そしてまあ組織事業を、まあ、機能別の戦略、そしてまあ経営課題を見定めまして解決策を考えていくというのが、こちらになります。でその後でですね、戦略ができましたら今後は経営の方針と、まあ、中期的な戦略を作りますと。はい、あとでこちらの資料は共有させていただきます。でその後、まあ、前者の利益計画、資金計画、投資計画と入りまして、この個別の部門ですね、部門別利益活動の計画、そしてまあフィードバックするためのまあコミットメントとマイルストーン、これは我々のサービスですね、フィードバックの仕組み作りをやっているという形でございます。はい、はい、現状外部環境と内部環境分析は終わられたっていう感じですかね。そうですね、はい、はい、で経理念もまあ作られ、まあ、ビジョンは今作ったところですかね。はい、はい、で強みとか弱みとかっていったところのフレームワーク的な分析はされてらっしゃるんですか。そうですね、はい、そうですね、はい、はいはい、じゃそちらもすでにもうなんかね弱みばっかりなんですけど、ね、バカですか。あ、じゃあぜひちょっと戦略の回では強みを発見していきたいと思います。そうですか、弱みが、はい、はい、ありがとうございます。はい、で、まあ、戦略策定ですね、はい、で実際どのようなこうワークをやってるかというところなんですけれども、
ちらワークシート形式でなっておりまして、まあ、ちょっと1枚目はですね、ちょっと中小企業様向けに作っておるので、まあ、経営者とは何かとかですね、成果とは何かってこう定義付けからさせていただいてると。で、経営者、まあ、今回ですと、まあ、駐在員の、方はですね、拠点長になられるってことは、まあ、経営者でございますので、はい、経営に必要な力は何かっていうのをお話をさせていただいてから、先ほどのですね、こちらのお話をさせていただいて、はい、じゃあ上から一個ずつやっていきましょうということで、まあ、御社ではおそらく、やられたのかな、すでに一個ずつやられたんですかね、ディスカッションか何か。はい。っていう形で、まあ、こちらもですね、我々がご対応させていただく場合には、こう質問形式でやらせていただいているので、お客様にまあ調べてきてくださいっていうのも、まあ、宿題形式でやることもあるんですけれども、どちらかというと中小企業様が我々多いので、問いかけをしながら一緒に作っていくっていう感じですね。一人だとできないんですね。はいはい、そうですね。はい、なので、はい、その場で作るっていう方が実は多い。うん、はい、一緒になってじゃあ市場分析しましょうとかが多いんですよね。うん、はい、例えばこの環境分析だったら、じゃあ今御社の市場だと思ってらっしゃる環境についてどのような変化がありましたかっていうふうな問いかけをします。はい、はい、でこちらの会社さんはまあスポーツ系の分野でこれから商品展開していきたいっていうところだったので、じゃあどういう変化ありましたかって聞いたところ、まあイベントが中止になったとかオリンピックが中止になってしまったとかですね、うん、まあ、そういう状況が出てきた。じゃあ競合についてどのような変化がありましたかっていうのもこちらも質問形式でお話をさせていただいて、もうその場でですね、ディスカッションしながらこう洗い出していくと、うん、最後にじゃあお客様にはどのような変化ありましたか、で今後開拓していくべきお客さん誰ですかっていうところでまたお客様の洗い出しと、でここで出てくるのがですね、お客様のお悩みを解決できるのかっていう観点が非常に強く出てきます。で御社のその楽器っていったところですと、お悩みよりはなんかこう夢や願望を叶えるみたいな観点が強いのかなっていう気はするんですけれども、どうですかね。そうですね、まあ楽器買う人の一番の悩みポイントっていうのは、楽器って弾けるようになるまで、はい、すごい時間がかかるんですよね。あ、はい、これがまあ大きな業界全体の悩みではあります。なんで例えばそのゲームとかっていうのは、買ったらすぐ楽しめるじゃないですか。はいはい、楽器って弾けるようになるまですごい時間がかかるっていうのがあって、時間がかかるっていう、はい、同じその競合って考えたらその、はい、同じ楽器業界の中ではなくて、はい、まあ、いわゆるその余暇に楽しむもの全てを競合としてそうですね、はい、考えるっていう。なるほど、なるほど、はい、はい、なるほどですね。はい、でまあ、そのこう悩みが何で、はい、一体その悩みのどう解決できるのかっていうところから、うん、こうお客様を探っていくっていうような形を、はい、戦略策定のところでやっております。はい、であとはまあ自社分析ですとか、あとまあ経理念を今やりましたけど、あとスウォットですとか、あとまあドメインはどこなのか、であなたが喜ばせたい人は誰ですか、なぜ喜んでくれるんですか、はい、あなたからなぜ買いたくなるんですかっていうような質問によってですね、はい、掘り下げていくっていうところをやっている形です。はい、はい、こちらについてはまた別のその回でやらせていただきますので、はい、概要だけお話しさせていただきました。はい、はい、で次ですね、戦略が終わりましたと、今度計画作りというところになるんですけれども、まあ、我々がご提供させていただいたフィジビリティスタディのところのですね、財務諸表ですとかキャッシュフローですとか、
あとはまあ税務ですね、あのタックスプランニングといったところもありますし、あとはまあ販売計画、売上計画といったところも非常に大きなあの要因になってくるというところでございます。で販売計画のところでですね、結構お客様時間をかけられる、まあ、特に製品サービスを新たに売っていく、まあ、浸透させていくといったところではどのようにあの即販をしていくのかといったところでですね、関わらせていただくことも最近は出てきたというところです、はいはい、で実際にですね、どのような観点があるのかというところなんですけれども、計画を考えるって言ったところにおきましては、先ほどまあ戦略のところでもあるんですけれども、まあ、これあのアマゾンの戦略ですね、あのかなりシンプルにしたものでして、まあ、弾み車と呼んでおります。で弾み車って何かっていうとですね、こう最初にぐるぐる回すときはすっごい時間がかかるんですけども、こうだんだん回数を重ねるとどんどんこうモーターのようにですね、はいはい、動力が大きくなっていくっていう仕組みのことを言ってます、はい、なのでこれをぐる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 回していくと結果が大きくなるっていう仕組みができますか、はい、というのが、まあ、戦略作りになっております、Amazon のですね、実際の弾み車何だったかっていうとですね、スタートがここからですね、より多くの商品の価格を下げるっていうところが実はアマゾンのスタートだったと、はい、で下げたことによってですね、アマゾンに対しての訪問顧客が増加すると、はい、安いと、でそうするとですね、あの外部のサードパーティーの売り手が、まあ、どんどんお客様がまあここはいっぱいいるぞということで売り手が集まってくると、はい、そうしますと品揃えが広がりまして、まあ、配送網が充実していく、そうしますと固定費あたりのですね、売り上げが伸びていく、でまた価格を下げるってことで、まあ、これをぐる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 アマゾンは実行していたというところです。でこれをですね、じゃあ実際に他の会社さんどのような、あのこれ弾み車って呼んでるんですけども、どのような、弾み車を作っていくかっていうところですね。でこちらのですね、その弾み車っていうところを考えるときにですね、まあ、今実際企業がどのような成長段階にいるのかっていったところも出てくるんですけれども、まあ御社の場合は本当にもうこれからですかね。あの、はい、あれなんですよね、あの会社自体はもう50年弱の古い会社。はい、あのもはや成熟期成熟期ですね、はいはい、インドネシアはインドネシアはあのこれからというか、まあ、はい、今もその販売代理店を通じての商売はもう何十年も前からやっていて、販売代理店を通じてもう販売させていらっしゃる、ええ、はいはい、はい、でまあそれがあのそのビジネスモデルがちょっとこの先、はい、怪しくなってきたのでというか、まああのこれ以上の成長が見込めないというふうに、はい、あの考えたので、はい、じゃあ事業進出しようと。あ、そうなんですね、じゃちょっと今のこのサイクルがこう落ちて、まあ、上に行くことは見込めないので、まあ、革新ですとか事業を再開していこうっていうような感じ、ね、またそうですね、そういう、はい、そういう感じです。動きを出していくという形ですね、はい、で今回の場合、まあ、そういった新しい事業というところなので、まず、まあ、導入期と捉えますと。で導入期の場合なんですけども、まあ、ほぼほぼまあ売上ですね、営業のところっていったところがほぼほぼの課題となってくると、はい、でここでですね、そのほぼほぼ同じサイクルをたどっていくというところではあるんですけれども、
まあ、あのお悩み事がですね、大体皆さん同じ時期に同じお悩み事が出てくるということで、これを先に把握しておくというところですね。はい、はい、で、まあ、このお悩み事に関わっている人たちっていうのが4人おりまして、でこの人たちとの関係性がですね、うまく取れていれば事業はだんだんと成長していくという観点があります。この観点ってお持ちですか？いや、これは初めてな気がですかね。はい、はい、でこの4人のですね、役者って呼んでるんですけど、まあ、経営に関わる当事者の方が、はい、ですね、反発し合う、実はあのストーリー上反発し合うというところでして、まあ、そこを解決していけるかというのが会社の発展と実はリンクしているというのがですね、あります。はい、でここですね、あの4人いるんですけれども、まずこの起業家ですね、プランナーの方ですね、はい、まあ、拠点長だったり、といったところですね。でこの方はちょっとあの桃太郎でいうところ、物語の桃太郎でいうと、まあ、桃太郎さんです。で鬼を退治するっていう企画を立ち上げましたと。でそれに対してまず犬が、あ、私も行きますよということで、忠実に尽くすですね、実務家の方を雇いますね。まあ本社ですと営業の方とかですね、はい、もしくはその部品を作ってくれる人とかっていう形で実務を行う方がまずパートナーとして出てきますと。で次にですね、業界が大きくなってくると今度は管理がしきれなくなる。この2人だけだと管理がしきれなくなりますので、まあ、管理者を雇うと。でだんだんこうまた組織が大きくなると今度調整役が必要となりまして、まあ、まとめ役、社員が大きくなった多くなったのでまとめ役が出てくるという、まあ、この4人のですね、役者がいると。でここで反発し合うというところなんですけれども、まあ、このプランナーの方はですね、どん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 新しいことをやろうとしますが、管理者がですね、それに対していやいや社長、こんなシステムができてない状況じゃ無理ですよという形でこう反発をし合うですね。で、まあ、実務家の方は実際にその現場に出ていくんですけれども、まとめ役の方は調整役なので、そんなことできませんとか、社員のこともっと考えてくださいみたいな形で、ですね、ここも実際の成果を出す方と社内を調整する方という形でこう反発が出てくるという形です。で先ほどのですね、企業の成長曲線とこの役者の方々、立役者の方々がどういうあの関係性を取っているのかというところですが、まあ、新しい事業ができたときはこのプランナーですね、代表者さんがまず企画をしました。でここから成長に入るときに先ほどの、実務の方ですね、実務の方とプランナーの方がタッグを組んで事業を大きくしていくと。でそこにちょっとまとめ役の方が調整として入っていますね。で、成長してきますと今度は管理があの必要になってきますので、管理者 と、営業の方がですね、これをシステム化していくと。新しい事業をシステム化しまして、で新たに会社をシステム化すると。でこの時にですね、このプランナーである起業家の方、ちょっと休んどいてもらわないとですね、会社をシステム化している段階で新たな起業家がですね、新たな事業をこう投入してしまいますと、こちらの方々はですね、あの混乱してしまいまして、うん、システム化の前に新しい事業は投入しない方がいいと。でここがシステム化が終わったというところで、まあ、起業家さんがですね、用意しておいた次の手を投入するというストーリーになっているという形ですね。で大体この4人のですね、ポジションの方の反発が起こるとうまくいかなくなるというのが、成長の過程で起きてくるという形でした。でこれはですね、まあ、あの会社が大きくなる時のストーリーとしてもほぼほぼ同じことが起きているので、これは事前にですね、予測できるという話でございます。はい、はい、で、ですね、あともう一つのこう観点ですね。どのような視点を持ってというところなんですけれども。
今ですね、この計画、プランニング、戦略計画といったところに今来ております。で、実際にどのような観点で、まあ、組織ですね、組織化していくのかっていうところが出てくるんですが、まあ、これはフィージビリティスタディの中の、自社の分析のところですね、出てきたかなと思われます。はい。バランスドスコアカードの観点になっておりまして、はい、まあ、我々ですね、こう財務の視点、まあ、我々会計事務所でございますので、この財務の視点を分解したときに、まあ、こういったこう組織としてのこう構造になってますよというところです。で、この4つの視点の中のですね、どこかがこう欠落しているとですね、うまくいかないというところで、先ほどの4人の方を思い出していただくとですね、全くこの通りというところですね。はい、財務のところからですね、社長が中長期計画を作りますので、これはプランナーの起業家の方ですね。で、顧客の創造っていうのは先ほどの実務家の方ですね。で、プロセス管理っていうのがさっき出てきた管理者の方ですね。で、組織と人づくりっていうのが先ほどまとめ役の方ということで、まあ、同じようなこう体系を会社も取っているという形です。で、この財務というのはその経営計画の結果でございまして、まあ、この財務のですね、結果をいくらこう検証したりしてもですね、利益は変わらないということで、まあ、この計画した結果、まあ、事業計画が実際どこに問題があるのか、まあ、どこに今資源が足りないのかというところをですね、この3つの観点から探っていくというところです。で、1つがまあお客様の視点ですね。そもそも顧客ニーズが最適されてないんではないか、お客様に届いてないんではないか、まあ、販売計画、即販とかもこちらに出てきます。まあ、マーケティングのところもこちらに出てくるというところですね。はい、で、次はまあプロセスの視点、まあ、売上の増加に対しまして費用の削減の視点というところで、まあ、ここがシステムの導入ですとか、まあ、品質ですね、技術のところ、もしくはこのサービス品質もありますが、製品としての品質だったり、もしくは納品までのリードタイムだったりっていうようなところ、もしくはこう 5S ですね、整理整頓しつけ、といったところもこう出てくる。で、最終的にはこの売上もプロセスもですね、人が関わっている、まあ、組織としてどう強くなるかということで、組織力の強化の話になってくるんですが、まあ、ここで、人材開発や、まあ、リーダーシップ、まあ、評価といったところも出てきております。で、ここのですね、その4つの視点が、全て実はこれ絡み合っているということでして、で、よくやってしまいがちなのがですね、一つ一つを計画してしまうというのがものすごくあるんですね。これ分断なんですけれども、例えば売上だったら営業部長と企画を作ります。で、プロセスであればじゃあ工場長と一緒に作ります。で、組織と人だったら、じゃあ人事の人と一緒に組織とか教育とかを作りますっていう形で、こう分断してですね、作ってしまうことがかなりの会社さんで起きていると。で、これがですね、実は全てうまくいかない問題でして、ここの関連性がですね、取れてない、まあ、整合性が取れてない、例えば教育を作ってる、プロセス上その売り上げに結びつかないような、例えばお客さんが求めてないですね、高品質すぎるものを作ってしまうとかね、よく海外ではあるんですけども、はい、高品質すぎてその国では売れないみたいなのが実は出てきたりしてまして、はいはい、そういったプロセス側、工場側の技術側のやりたいこととお客様が求めているものが一致しないっていうのは、まあ、これよく日本でもあると思うんですけど、そうですね、はい、ありますよく聞く話ですね、はい、ここの反発ですね、はい。あとは、まあ、教育と合致してないですとか、で、あとはそもそも の計画と合致してない、戦略をですね、トップの方が作られた戦略が部門長に伝わってない、もしくはスタッフですね、社員の方まで伝わってないってなりますと、みんなそれぞれが違う戦略を立てて違う方向性に動き出す、そうすると結果としてはですね、ちぐはぐなものになって、結局、売上も上がらないし、プロセスも改善しない、そして社員は辞めていくという負の循環がですね、出来上がってしまうと。
ですので、まあ、戦略策定の時にですね、こちらの観点をぜひこう入れ込んでいただいているかどうか、うん、そして整合性が取れているかが大事ですね。はい、よく全て網羅的に作られている、きれいに作られている事業計画を私拝見するんですけれども、つながりがないっていうのがですね、意外とありまして、この教育って何につながるんですかとか、じゃあこの品質向上ってどこのお客様につながるんですかみたいなことを聞くとですね、つながってないんですね。はい、なのでですね、ぜひ経営計画作られる際にはですね、整合性と一貫性、はい、こちらはですね、ぜひ確認していただきたい。で、一貫性のところでですと、こことも実は連動しておりまして、まあ、経営理念からですね、順番にこう降りていくんですが、ここの一貫性もないとですね、まあ、社員から見たときにビジョンとか理念とかすごいいいこと言ってるのに、社員に対しての要求とこう合ってないよねとか、ここのですね、循環がされてないよねとか、ビジョンではじゃあ社員の満足とか言ってるのに、分配してないよねとかっていう形で、こう一貫性がですね、ビジョンから最終的なこう成果のフィードバックまで、ここですね、与えてから得るまでのフィードバックまでがきちんとこう整合性が取れていないと、まあ、お客様も社員もこの会社に対する信用度っていうのが下がるっていうところがございます。はい、はい、で最後にですね、計画のフィードバックですね、こちら、はい、計画のフィードバックというところで、我々が実際にお客様先でやっております仕組みをご紹介させていただきます。これ実際ですね、我々が作っている、まあ、ちょっと見にくいかとは思うんですけども、利益計画というタイトルをつけている表です、はい、でこれがどういうものかと申しますと、これ損益の科目が入っておりまして、売上高 ABC で人件費がかかっておりまして、あとまあ固定費、営業利益からまあ経常利益までを出しています。でここがですね、ちょっと8マスに分かれているので、8マス計画書って呼んでるんですけれども、8つの数字を入れていくんですね、月ごとに、はい、1つの科目に対して8つを数字を管理するっていう仕組みになってます、うん、はい、この8つが何かと申しますと、一番左側がですね、前年実績ですね、前年の実績、そして当月と累計です。うん、はい、で2番目が目標になっておりまして、はい、これも当月と累計の2つ、はい、で3番目が実際の実績になっておりまして、はい、これも当月と累計、はい、で最後がまあ翌年の目標まで並べてまして、うん、翌年のまた当月と累計と、でこの8つをですね、はい、毎月のフィードバックとして、使ってます。そして利益計画を立てるときも、こちらの8つの数字をもうすべ、科目ごとに、必要な科目ごとに作っているという形ですね。でこの8つの数字をフィードバックするときにですね、単体でまあ見てしまうと実は目標達成してるんだけれども、累計で見ると目標達成してないとか、いうことが出てきますね、はい、あとはまあ去年は達成したのに今年達成してないとかですね、はい、そういうことがもう一瞬でパッと見で分かるというところが、うん、特徴になっております、はい、まあ、これがこう数字の計画と数字上のフィードバックというところですね。で実際にこの数値の目標管理というのもあるんですが、
もう一つがですね、行動の管理っていうところがもう一つ観点がありまして、で我々の場合ですと原価計算シートっていうのです。ちょっと Excel ではあるんですけども、まあ一個一個の工数に対してどれだけ案件に対してどれだけ工数かけたのかっていうのをこう原価をですね、個別の個人ごとに作ってもらってると。でそれに対して直接のお客様に対してやった業務なのか、それとも間接的な、まあ、メール打ってましたとかですね、社内ミーティングしてましたっていうようなこう間接業務でやってたのかっていうようなところをこう見え化していく。これにつきましてはすみません、また別の会で、プロセスのところで詳しくお話しさせていただいております。プロセス管理ですね。はい、はい。であとですね、もう一つのよくある事業計画でよくあるものがですね、計画倒れでございます。はい、はい、ありますよね、ありますね。すごくいい計画を作ったんですけれども、はい、やらないと。はい、ここをですね、解決するための会議を我々やらせていただいているという、はい、そこをご紹介します。はい、よくありますね。経営陣がものすごい頑張って作って綺麗な計画を作ったんですけれども、うん、社員の方が動かないっていう問題です。はい、はい、でこれ実はすごく我々の中では価値が あるかなと思っておるんですけれども、はい、このですね、行動ができなくなってしまうということで、はい、目標立てました、役割分担をしました。で、マイルストーンという形でですね、まあ、1年間の目標を、役割ごとに落とし込んでいくと。でそこをですね、実際に今度はじゃあ例えば営業の方ですね、営業の方の目標まで落とし込みました。で、1ヶ月まで今度落とし込みました。だいたいここまではですね、誰もができるところですね。はい、はい、今月の目標はこの人営業の方なので、アポイント飛び込みで月間300件ですと。で目標として制約2件を掲げましたと。でこれに対してですね、よくあるのが実際にやったかどうかがわからないっていうようなところですね。その数値としてこの営業の方がですね、数値報告を持ってない。これはもう本当に進捗が確認できないような状態になっちゃうんですけれども、まず数値として報告してなかったり、でそもそものこのですね、戦略と本人がやろうとしている戦術ですね、本人がやろうとしている戦術 と、会社が決めた戦略の方向性がそもそもずれてるっていうのが実はあるっていうところでして、戦略と戦術のずれによって達成されない。これも意外とありますね。はい、この場合ですと、この方はですね、飛び込み営業で受注しようとしてたんですね、うん、新しい製品について。はい、だが、まあ、進捗会議をしたところ、社長から、いや、飛び込みじゃなくて、まず卸に行こうかと、卸の会社さんを当たった方がいいんじゃないかと、販売店ではなくて、うん、っていったところが出てきましたので、そもそもその担当者さんの戦術レベルと、会社の戦略レベルの方向性が全く違うことをやるっていうのはですね、これ意外とかなり多い、はい、ところになってます。なのでその戦術と戦略のズレを直していくっていうのもこの進捗会議では重要なところになっております。はい、あともう一つ、なぜできなかったのかというところの改善ですね。はい、で目標が達成されなかったのであれば、じゃあどのように、来月修正していきますかっていうのを、まあ、トップと、まあ、その担当者様とですね、一緒に会議を行うっていうところのファシリテーターを我々がさせていただくってことをやっています。はい、はい、でこれでなんでその外部の、まあ、例えば木本様が今後、まあ、将来的にコンサルタントとして入られたというと、なんで外部の人がそんな会議に必要なのかっていうところなんですけれども、うん、やはり外部ならではの良さというのがありまして、うん、社内の方だけでですね、進捗会議とか経営会議やってるとですね、うん、社内のこう常識に縛られるっていうところが一つと、うん、
もう一つがですね、発言権の高い方に引きずられるっていう。全員がですね、大体社長に引きずられるか、営業ですごく力を発揮している人に引きずられてしまうか、はい、声が大きい人に引きずられてしまう、はい、のがありまして、ここの問題がですね、社内だと解決できないんですね。はい、関係性のところです。はい、なので本当は言いたいことがあるとか、本当は改善しなきゃいけない議題があるのにテーブルに上がってこないっていうのはものすごく多かったので、はいはい、そうですね、我々が強制的にテーブルに上げさせるっていうところ、はいはいはい、社長よりも我々のファシリテーター、この会議の執行役の方が権限を強くしているっていう会議、うんうん、だって社長がちょっと他のあの話題がおかしいところに行っちゃったときに我々が止めるっていう役割を、はいはい、持ってまして、はいはい、ちょっと今そこはちょっと会議外れたので戻りましょう、はいはい、会議のファシリテーター役をやらせていただくっていうのがですね、実は我々のサービスの中でも付加価値が高いっていうことがですね判明したというなるほどですね、はい、はい、なので先ほど観点のその4つ のバランススコアカードというのがあったと思うんですけれども、あちらもですね、担当者さんごとのですね狭い視野に陥ってしまうっていうのが一番のこううまくいかない理由なので、そこをですね外部の観点から幅広い視野全体を見通すというところですね、そこもやはり外部ならではのできるところかなと思っています。先ほどのちょっともう一度出させていただくと、こちらですね、ここ部分部分で見るとですね、ものすごく視野が狭くなって、まあ、連携が取れなくなるといったところを、まあ、外部のコンサルタントとか、まあ、外部の顧問はこう全体の経営の全体のプロセス、経営の全体のこの流動性、つながりの中で、はい、今どこにボトルネックが発生したかと、顧客のところかプロセスのところなのか組織と人なのか、それとも財務が問題があるのかっていうところで、全体からですねこの問題点を抽出できることができれば、まあ、非常に高い付加価値をお客様に提供することができると。で、我々のですね顧問というのは実はその業務を絞ってないんですね。なんとか業、製造業とかですね、小売業とかレストランとかっていう形で業界を絞ってないコンサルティングでして、はい、でよくですねお客様から御社はじゃあ建設業に強いのとか卸強いのって聞かれるんですけども、うん、我々の強みはそこではなくて、この個別にこう分断されているものをですね俯瞰して、問題点を導き出すっていうところに強みを持っている。で、個別のですねコンサルタントっていっぱいいらっしゃるんですね。組織づくりのコンサル、プロセス改善のコンサル、売上マーケティングのコンサルっていうのはすごいいっぱいいらっしゃるんですけども、全体を俯瞰してですね社長と同じレベルで、社員の方を導けるってなるとですね、あまりいらっしゃらないんですね、そういったコンサルタントっていうのは。なのでそこで我々はこう価値を見出しているという形でございました。はい、で今日はですねちょっと、経営の事業計画っていうところでこの体系図のところをお話しさせていただきました。はい、ちょっとワーク形式でやっていたんですが、今日いかがでしたでしょうか。そうですね、なかなか良かったと思うんですけど、やっぱり自社をケースにやってしまうとどうしてもあれですよねなんか架空の第三者でやった方が良かったかな。次回は架空の第三者ではい、ありがとうございました。最後にですねちょっとフィードバックをいただければと思いまして、はい、前回もちょっと会議はいただいたんですが、はい、お手数ですがもう一度いただければと思います、はいはい、今チャットの方に URL を送りさせていただきますので少々お待ちください。今URL を送りさせていただいたんですが、開けますでしょうか。
平手ました。はい。前回とすみません、同じですね、質問事項になっておりますが、はい、今回のセミナーでの気づきですとか、はい、学びといったところは多分変化があったかなと思いますので、はい、対応をお願いできればと思います。はい、わかりました。今5分ほどお時間を取っていただければと思いますので、入力お願いできますでしょうか。はい。はい、ちょっとお待ちしております。はい。はい、
はい、すみません、送信ボタンを押しました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、はい、それでは、はい。はい。最後にですね、はい、まあ、来月は、財務ということでね、はい。はい、まあ、財務分析、まあ、ちょっとFS セミナーのところでも親会社がの管理のところでちょっとご説明はさせてはちょっといただいたんですが、まあ、具体的に出てきた数字からどう結果を見ていくかというお話をさせていただきますので、ちょっと数字の細かい話にはなってきます。でちょっとワークなんかもやるんでね、ぜひ習得していただければと思います。はい、それと最後にちょっとメールで当社からご案内、木本さんにもさせていただいているかもしれないんですが、なんと木本代表がですね、はい、今 YouTube を始めまして、あ、何度か拝見させていただきました。もう、はい、もう賢者の3つの教えとかいうやつですね。そうです、そうです。はい、はい、ね、これ500ページぐらいある本なんですね。はい、でその解説を今毎日アップしているので、はい、はい、まあ、うちもですね、そんなに最初からね、うまい具合にいったわけじゃないといったところで、はい、ぜひ見ていただきたいというのと、あと、はい、今日はこの、テーマは経営コンサルタントということで、まあ、基本的に経営コンサルタントとして経営者と対峙するという前提で、はいはい、で経営者向けの、動画はですね、経営エッセンスという動画がありまして、はい、はい、最新のは工場の5S はなぜ機能しないかなんですが、1回目はね、優秀な人はなぜ組織化ができないのか、はい、2回目はワークライフバランスとはという、はい、まあ、テーマ、3回4回が社員主義 VS 顧客主義ということで、結局今日のねお話の中でも理念だとかビジョンだとか言葉にするって結構大変ですよね。言語化するとかですね、はい、言語化するっていうのが基本すごく重要なんですよね。でも、はい、で経営者の方がなんで言語化するのが難しいかっていうと、例えばね、はい、ワークライフバランスっていう言葉をね、もう安易に言ってしまうとですね、はい、ちょっとこう世間一般の人が考えているのと違うんだよなみたいな、はい、だから言葉にすることによって自分の思いのニュアンスがこうブレることを恐れるっていうのもちょっとあります、はい、そういったような内容を、まあ、自分が悩みながら自らやってきた、はい、動画になるんでね、まず次は、はい、経営っていう観点においてはこの経営のエッセンスをね、ぜひ見ていただいて、この、はい、いかにこの理想を言語化するのに悩むのかと、はい、それをどう落とし込んで言語化するのかから始まってますんでね、はい、今日の話にもちょっと連動するかなと思うんで、はい、ちょっとご紹介させていただきます、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。はい、はい、ではまた、はい、次回もよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございました。本日の資料また別途メールでお送りさせていただきます。はい、ありがとうございます。はい、どうも失礼いたします。